皆さんこんにちは、大島秀明です。今日の動画では、あらゆる教えを超えて真の自由を手に入れるの第3回をお伝えいたします。まあ、真の自由を手に入れるっていう言葉を使ってますけれど、あなたは本来自由な存在なので、それをどうやって取り戻していくかというのをですね、言葉と無意識への働きかけによって今回も楽しく伝えていきますので、最後まで楽しんでください。この動画からあなたの喜びに満ちた人生が始まります。では早速始めてまいります。本来は今この瞬間だけしか存在してないですよね。で、このあたりは今まで長い時間ですね、時間という概念を持ちながら生きてきた、方はですね、なかなか腑に落ちないかとは思うんですが、瞑想とかしてるとですね、本当にたとえ10時間瞑想してたとしても一瞬のように感じるっていうのは当たり前にあるんですね。これだって我々はこの毎瞬毎瞬しか体験できないわけですから、そこの連続性っていうのは意識の中にしかないわけですからね。ですから時間っていうのは本来ないんですよ。我々が作っちゃったものであって本来ないんです。ということはですよ、まあこの時間がないっていうことに関して言うと、本当に瞑想を深めながら、体現していただくしかない部分があるんですけれど、とりあえず話としてはちょっと聞いていただいてね、つまり時間がないっていうことは、因果応報、輪廻転生、罪汚れ、霊って本当にあるんですかっていうことなんですよ。つまり因果応報っていうのは時間があって初めて成り立つ概念ですよねと。つまり過去にあなたがこんな悪いことをしました、だから現在それの報いとしてその出来事がね、自分がやってしまった出来事が返ってくるんですよという、時間がベースにあって初めて成り立つ考え方ですよねと。あるいは罪汚れっていうものも、過去にあなたがやってきてしまった、あるいは自分の内面で作り上げてしまった濁り、罪汚れっていうものがあって、それをこの瞬間に清算しないと、大変なことになりますよっていうことですよね。つまり時間という概念があって初めて成り立つ考え方です。あるいは霊っていうのも、過去にこういう人がいてね、でその人が報われないで亡くなったんですよと、その時の情報が残っててあなたにくっついてるんですよと、でそれによってあなたが今苦しんでるんですっていうのは、この時間軸っていうのがあって初めて成り立つ考え方ですよね。でそれは本来ないので、それを超えてしまえばそういう概念は一切影響を受けないんですよというのを、どっかで覚えておいてほしいんです。それでもっと究極なことを言うと、時間と空間の中に我々が生まれてきたというのは全くの誤りであって、むしろ我々がまず存在していると。でそういうものを作り出したのは、先ほど言った通り我々の概念で時間というものを作り出したんですよねと。で我々の概念で空間というものを作り出したんですよね。つまり時間空間の中に我々が生まれたんじゃなくて逆ですと。我々が存在して、そしてそういう時間空間を想像してその中に迷い込んだんですっていうのが本当の宇宙観なんです。だから、あなたは本当は神なんですよ、創造主なんですよっていうのも、この今のご説明に一致しますよね。で実は神道
ていうのも本質的に言うと神っていうのは人間が作ったってはっきり言ってるんですよね、このあたりはね、ですから本当は時間空間っていうのは我々が作って、そこの作った世界に迷い込んでしまってるだけなんだった。ですからその時間空間を超越して本来の自分であれば自由であり至福そのもので存在できるんだということです、簡単に言うとね。でこのあたりいきなりこういう話をしても分かりませんよっていうね、何のこっちゃさっぱり分かりませんっていう方も、中にはいらっしゃるとは思うんですが、ただどっかで自分の深いところで確かに本当はそうじゃないかなって思ってる部分も感じてる部分もあると思うんですよね。でそのどっかでそれが本当なんじゃないかっていうのは何が感じてるんですかっていうと、あなたの本来の部分、あなたのどっかで意識の深いところでそのことを分かっているから、なんとなくそうなんじゃないかなって、何の根拠もないけどそうなんじゃないかなってこう気になるっていうことが起こってくるんですけれど、この気になるっていう感覚が非常に大事なんですよ。ですからもともとあなたはそうなので、どっかで分かってるわけですよ。ただそれを忘れてしまってるから、それを思い出す糸口に、こういう話を聞いた時にですね、なんとなく感じる、あ本当はそうなんじゃないか、あるいは何か思い出しそうな、不思議な感覚、こういうのが出てきたらですね、それを、流すんではなくて、なんとなく気を止めておいてほしいんです。それが糸口になって、どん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 その本当の自分っていうのがね見えてくるようになりますんで、その楽しみながらですね、それを追求していただきたいなと思います。で今日覚えていただきたいのは、そのような自分を縛る教えね、輪廻転生、因果応報、霊の問題、罪汚れの問題、そういうものは本質的にはないんだと、それを超えてしまった瞬間全く影響を受けなくなるものなので、それにまつわる教えからはもう自由になることができるんだっていうのが一つのポイントとしてね、覚えておいていただきたいんです。あと、今いろいろとご説明をさせていただいたんですけれど、頭だけでそれを理解するっていうのはどうしても難しいわけですよ。つまり頭っていうのは思考で常に考えるものなので、この思考っていうものはすでにその時間空間というものをベースに、あるいは二元性というものをベースに、組み立てられているものなので、思考世界自体が、思考空間自体がもう、束縛されているんですよね。で束縛された世界の言語を使ってそれを理解しようとするのは非常に無理があるわけですよ。でそれより大事なものは、こういうお話を聞いた時に、ああなんか思い出しそうだな、あるいはあれ本当はこうなんじゃないかって自分の奥底から出てくるその感覚っていうものを非常に大事にしていただきたいっていうところですね。そこを糸口にしてどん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 、本来の自分っていうものがあらわになっていきますので、そういった意味も含めましてね、この動画を活用していただければなと思います。ということで、今まで文化であるとか教えであるとかそういうものに縛られることによってことが起こるたびにですね、これはこうした方がいいんじゃないか、これはこうした方がいいんじゃないかってね、その自分の中の思考に刻まれた文化教えっていうものを参考にして、あるいはそこと比較してその物事を決めてきたわけですけれど、そもそもそこに教え、
あるいは、その文化というものがなければね、そこで葛藤が起こることもなく、そこで必要な最適な選択っていうものが自由にこう起こってくるわけですよね。だからそのあたりも踏まえて、自分が信じているもの、あるいは自分が常識だと思っているもの、そういう常識、教え、そしてまあ自分の中の思い込みっていうものをまず疑ってみるっていうのは非常に必要となってくるんじゃないかなと思うんですよ。で、それを前提に考えている限りはその枠からはずっと出られないっていうことになってしまいますんで、で、それがいいとか悪いとかね、そういう常識を外してしまったら私は常識的でなくなるのでこの社会では生きていけないとか、そういうことを心配される方もいらっしゃるんですけれど、むしろ実は LGBT 法案であるとか戒律であるとか、そういうものと同じようにそれに反するものがより多く出てくるんだっていうのは覚えておいてほしいんですよ。つまり何かを規制することによってそれに対立するものが、余計に強くなるので、犯罪と規制っていうのはいたちごっこですよね、常に。で、それは我々の意識の中でもそうで、何かこうしなければならないっていうものが生まれると、でもできない、したくないっていう部分が逆に育っちゃうんですよっていうのがマインドの構造であるので、本当の自由というもの、つまりそういうものを全部解き放った時に出てくる本当の自由っていうものは規制からは生まれないんだっていうのはどっかで覚えておいてほしいですし、教えっていうのは何かを常に規制してるんだっていうのはどっかで覚えておいてください。そして、本当の自分を実現した時にはそういう何の規制もなくですね、本当に自由に生きていても、それが周囲の方にとってもですね最適なことになり、周りに調和をもたらすような存在に勝手になってますので、まあ本来我々はそういう存在なのでね、ですからそのあたりは心配せずに今日の話をですね分かっていただいて、で、老子なんかにもありますけれどね、全ての人が、ありのままに生きている時代には法律なんかいらなかったんだと、つまりありのままで生きられない、人が出てくることによってそれを規制する法律っていうのが必要になるんだと、そして法律ができることによってまた混乱が生じ、新たな法律を作らなきゃならないと、本来全ての人がありのままで生きていた時には一切そういうものは必要なかったんだっていうのがね、老子に書かれてますよね。で、それは我々のマインドの中もそうだし、社会全体もそうだし、本来のありのままの姿を顕現していくっていうのがこのノンデュアリティの、本義なので、これからも楽しみながらですねこの道を共に歩ければなと思っております。ということで、今日の動画がちょっとでもよかった、あるいは参考になりましたっていう方は、いいねボタンをググッと押していただいて、チャンネル登録もどうぞよろしくお願いいたします。ということで、大島秀明でした。またお会いしましょう。